じめまして。来た。わー、うわ、すごいどっしりずっしり。本日も始まりました。よろしくお願いいたします。今回ですけども、広島からですね、動画にもちょこちょこ名前を出させてもらってるんですけども、シーポンさんが広島からこちらへ来ていただけます。今連休に入っておりまして、京都の方に行かれるということで、峠をね通過するというので、時間があればお会いできればっていう話やったんですが、ちょうどね私も今日お休みでしたので、今から迎撃しに行きたいと思います。では今日はですね、降水確率 40% ぐらいですかね。結構天気、そんなに良くないんですけども、広島からね結構距離があるんでね、もう3時間半とか40分とかかかりますんで、濡れてなかったらいいんですけどね。4連休なんでね、みんな GoTo トラベルっていう話で、結構ね旅行される方多いのかどうかわからないですが、ね、宿代が返ってくるってなるんやったらやっぱね利用したいんですけど、コロナッティがねどうなるか。まあ僕は今日休みですけどね、連休初日ですが、あとは仕事なんでね、どこも行く予定はありませんが、今文大さんでお買い物してたら、店主のお嫁さんがねすごい気さくに声かけてくださって、ありがとうございます。ツイッターを確認しましたら、26分前ぐらいにあと30分のところにいます。もう来られる。もう来てはる。もう来られる。てかもう並んでるし、めっちゃやばいっすね。いた。シーポンさんいらっしゃいました。こんにちは。いや、ご苦労様です。はじめまして。KI スタイルズです。神戸のご当地ナンバーなんですね。一回出てたような気がしますけど、すみません。行きます。ああ、よかったです。広島も粉もんはかなり。まあまあ、お好み焼きとつけ麺。つけ麺。昔からある名物じゃないですけど、あごだしうどんって言って、ホルモンを揚げたやつみたいなやつと、トビウオのだし。歯ブラシ。うどん。あごだしを買ってくるいうお土産もあるんですけど、評判が分かれるんですよ。醤油の中にトビウオのミイラみたいなのが入ってくる。あれってエイリアンみたいじゃないですか。捨てるに困る。困る。見て怖い。一時期うどん食ってトビウオも一回チャレンジしたんです。確かに生々しかったですね。味はすごい美味しいんですよね。エイリアンのモデルじゃないかなと思うんですけどね。ベイビーエイリアン、チェストブレーカーされてくるやつ。まだ熱々ですか。まあまあ、あとまあまあ熱い。はい、すいません、2つ目ですね。ははい、すいません、お願いします。やっぱしまったかもしれない。安いかもしれない。これでお値段。お好み焼き650円ですからね。広島のお好み好きっすね。そばが入ってる。あれが当たり前やったんで、この多分逆に衝撃やって。まあ出ますもんね。まだこれがあるんだね。大事ですか。いろんな味を変えて、すごい薄い記憶ですけど、丸いフォルムした建物の病院によく行ってた記憶がありますね。あれもうなくなりました。ないですか。いけそうな気がしてきたよ。意外と。意外とソースとはちょっと違う。これしなったら、おパック、ちょっと甘めの。そこまで待たなくてよかったです。開店と同時に来る作戦は正解だと思いますよ。出発が7時前ぐらいですか。いやいや、5時過ぎぐらいでた。5分ぐらい前に着いて、隣の神社見れましたし。来た時になんかあっちの方から歩いていたな。こんなところに立ち入っても。こういうの回るのも面白いですね。いいところですよね。すぐ止めてって小回り効くし。CBR とか乗ろうとしたら構えてよいしょっていう感じになっちゃうんで、で動かしてないです。テロの方がまだ乗ってます。CBR は盆栽みたいな。エンジンかかるんやったっけって言われたんです。
なりそうだね。まだこれぐらいで良かったですね。まだ開けてないですもんね、梅雨。昨日すごい雨降りましたもん、広島。カッパって会社行ったんですけど、昨日はここから雨がスーって入ってくるじゃないですか。で、入ってきたなぁ思ったら、今度は前が雨。帰ったらこの辺がベシベシになって嫌なんですよね、濡れてるの着るの。そうですね。乾く暇がない。効果がなかったんで、ワークマンのレインウェア着ててよかったですね。ワークマン優秀ですよ。優秀ですね。僕も今ワークマンばっかりですよ。あ、そうですか。いいですね。いいですよ。今日もこれワークマン。冷感シャツ。違います？風が当たると涼しい。風が当たらんと暑い。それに。リーズナブルですね。出ましたけど、980円とかじゃないですか。おかわりいいですかって。明日はどうされるんですか。明日は仕事なんですよ。今日はたまたままだまだですね。すごいいいタイミングでした。声かけしてよかったと思います。怖がられたらどうしよう思ってね、ちょっとね、なんかストーカーみたいな人がおるんだけど、いやいや、ありがたいです。声かけていただいて、なかなかないので。そうですかね。ほんまに近い人はあんまりね、と思うんですけどね。近いと思うんですよ。広島。生活圏が似てる。走ってるところが、どこ走ってるかようわかるんですよね。そうですね。近くいてますね。何年か。なんかマスク配るのを言ってましたからね。配る方の身になってほしい。なってほしいね。遊んでもらえるならいいですよね。でも昨日会社にまだ国からマスク送られてました。35枚。ちょっと余ってきたんだね。これはいらん。近くの小学校持ってってあげてみたいな。娘がね、冗談だと思いますけど、ビキにしたらええやないかい。そんなんあるじゃないですか。際どいマイクロ的なやつ。お前何言い出す。いい発想ですね。いい発想や。まあ一家に2枚だからできんことはないな。上は大丈夫です。下はないけどね。下はないです。下はアベノシールドが出てくるのを待つ。感情ですね。お疲れ様です。ちょっと撮らせてもらってます。うわ、なんか太いですね。弱点で言うと、この位置がアドレスと逆なんですよね。これが非常に迷う。変なところでプーって鳴らして前の人がね、とかいう顔するんですよ。これなんででしょうね。そうだそうだ。で、このハンドルカバーしとったらものすごい押しにくい位置なんですよ、ウインカーって。これで開くんですか。フュエルタンク。これもね、ちょっとね、正直位置が低すぎる。だいぶかがまないと。それでこぼれるよね。最初残ってたやつとか。あ、でも広そうですね。さすがに。それがね、フルフェイスは入らないんですよ。こう当たって入らないんで、この長さはあるけど、そこがそんなに深くないんで、いいですよ。間違いないです。間違いないですね。これはね、シガライターが違うんですけど、シガライターに USB のソケット入れると、本来はペットボトルを入れることができるって言うとんですけど、ペットボトルもう入らないですよ。 USB のケーブル出すと今度は閉まらない。ここがパッキンがついとって、で無理に閉めることはできるんだけど、もう開かなくなりそうで怖いよね。ということで USB をつなげるときはもうここ開けっぱなし。開けっぱなしで。ツイッターでも書きましたけど、こんなに場所あるんだからアドレスみたいなポケットをここにこうつけてくれやと。なんか欲しいですね、そのあたりに。そうそう、鈴木を見習えと。デザインがええな分かったかっこいいですけどね。独自性があって機能的な面でもう一個って感じ。買い物フックぐらいつけてもそうですね、あれば。もうここに吊り下げてますよ。なるほど、そういう用途じゃねえっていう。そういう用途じゃないんやろうな。いや、お客さん違いますよ。その人は鈴木さんにしてください。うちはそんなお客さんと相手にしてます。客層がね。そうですよ。市場は PCX したんですよ。エンジン同じ台で、これまだ出てなかったんで非常に良かったですね、乗り心地が。羨ましかったです、最初見たの。前ジクサー乗ってたんですけど、長距離乗ると音がすごい痛くなって、こうなってるせいかと思うんですけどね。これにするとやっぱりクラッチ付きがええかなとか思い出したりしてね。思ったよりオフロード走れんし、これ。そうですか。行ってみました。行ってみました。アドレスと変わらん。変わらないですか。変わらん。アドレスの方が足つきがええだけまだ転ばんような気がしたんですね。タイヤとかも食い込むような形そうですね。のやつ。セミブロックみたいな感じで。
にはなってるけど、やっぱり突きが深いっていうけど、そこまでストロークするぐらいまで出さえないですよ、多分スピードは。多分バーがないと、足を乗せれないとバランスも取れない。こんなんじゃやっぱりパタンと綺麗なフラットリンド。アスファルトがあるね。アスファルトがある。もうちょっといけるんかなと思ったんですけど。これが動く。立ててもあんまり効かないです効かないですか。社外人でこれくらいあるやつがあるんで、それに変える人も多いんじゃないかな。冬は経験してないですけど、あんまり LED で、ハザードあると便利なんですよね。あんまり使わないですけどね。急ブレーキを踏むとハザードがつくらしいんですよ、追突防止で。これはいいなと思いますけどね。これはいいですね、ハイテクですね。まだやったことないですよね。 ABS もまだ林道以外で聞いたことないです。林道はね、なんかすぐ効くんですよ。そうなんですね。こすけない。確かに確かに。取らんといけない。毎回取るってなると手間ですよね。つけないですよ、そしたら。あんま効果ないし。ここであると思いますよ、こういうのが。見た目も意識したこれあったって別に関係ないですよ、多分。お、これだわ。名古屋。これ実はですね、取ったらここまで上がらないんですよ。でこの辺になってるでしょ。そうするともう取れない。フルフェイスやったらまさにもっと硬いですよ。でもこの位置で止まるんですね。これも。止まるようになってる。お、なるほど。その辺のクオリティは高いのに。これが閉まってないんですよ。結構押さないと。これもちっちゃい人なんですよ。気づいたら開いとることありますもん。開いとった開いて。決まりきってないっていう。なるほど。お前だけじゃ言われそうだけど。そう、無事合流して船町さんで明石焼きをいただきました。もう先に C ポンさんがね5分前ぐらいについてはって、これでも船町さんね並んでましたね。まだオープン前やったんですけど、大人気。 C ポンさんも気さくな方ですね。お土産いただきまして、呉市のご当地マスコット呉市、それとステッカーですね。わざわざ足を運んでくださったのにお土産までいただきまして、なんていい人なんだ。やっぱ ADV いい車両ですね。後でまたがしてもらおう。いろいろ気になるんで。さあ、で今からですね C ポンドさんはこのまま京都へ向かわれるんですが、その前にせっかく明石神戸にね来ていただいたんで、アジュール舞子橋の下ですね、バイカーが集まるスポットと釣りスポットですね。なんか最近バイカーがね追い出したそうで、ちょっとね規制が強くなってんのかな。あんまりバイカー集まるところに行かないんでわからないんですけど、橋のふもとまで行きますんで、もう少し走ります。足だけに。失礼します。本当に足がどっしりですね。一周してきますか。わあ、人様のなんで、これで大丈夫なのかな。左のブレーキを強く握りながらスターターボタン。お、すごいスムーズにつきますね。じゃあ行ってきます。わあ、緊張。あ、車来た。わあ、うわ、すごいどっしりずっしり。おお、すげえ安定感が違うぜ。おお、すごい。もう一周。うわ、めっちゃスムーズ。125cc でも異常角比べるとねすごい安定するんですけど、これさらに安定してるな。あとシートがいい。この後ろの方はちょっと跳ねてるんですけどね、それがまた取ってくれてた。あ、ちょっと雨が降ってきたかな。よし、帰ろう。おお、すごい乗りやすい。このウインカーがちょっとやりにくい。何のアピールや。わあ、ありがとうございます。すごい安定してますね。乗りやすいは乗りやすい。
めちゃくちゃ乗りやすかったです。なんかこんだけ大きいんでずっしり感あるかなと思ったんですけど、全然ないですね。エンジンも静かですし、エンジンは静かですよね。スピード出してもあんまり振動ないし、これはええところだと思います。楽しかったですありがとうございます。いやこれはいいバイク。もう信号左行ってもわかりました。はい、ありがとうございます。しまった。今ありがとうございました言ってこうバイバイしてたんですけど、録画になってなかった。去り際が失敗した。遠いところ足を運んでいただきましてありがとうございました。シーポンさん、念願のステッカーもお渡しすることができました。あとこっちがねおもてなしをしないといけないのにお昼ご飯をおごっていただきましてありがとうございます。本当ね昔からアドレス125のこの白の納車の時からね見ていただいてたんで2年ぐらいか、本当いろいろ支えてくださってありがとうございます。お会いすることができてよかったです。京都までのね道のりが安全でいい旅になりますようにお気をつけていってらっしゃいませ。それでは本日もご視聴ありがとうございました。 KY スタイルでした。またね。